今日はですね、後輩に譲ってもらった草刈り機、こちらのですね、プライマリー、これね、割れちゃってるんですね。燃料が漏れてるので、ちょっとこれをね、今日は直していきたいと思います。よいしょ。気になる方もいるかもしれませんが、果たしてこれが使えるのかどうかやってみます。ここですね。割れちゃってる。果たして大きさが見た感じよ、大丈夫そうだけど、大丈夫そうです。ここにこうやってはまってるだけなの。はまってるだけで。さてこれが新しいのが使えるかどうか。いけんじゃね？いい感じ。大丈夫そうです。これを戻していきます。どっちだ？あれ？あ、よいしょ。
大丈夫か。漏れなし。よし。今回丸山純正部品、これマキタのより安かったんでこれにしました。マキタのと大きさ比べてもほとんど変わんなかったんで、これでもいけるかなと思いやってみたらいけました。とりあえずこれでしばらく使ってみたいと思います。